すいませんでした。今まで何をしていたんだ。この商談がどれだけのものか分かっていたはずだ。君には失望したよ。会社から出て行ってくれ。そんな。俺の名前は磯野健。28歳の営業マンだ。俺が勤める会社は東京都内でも有名な大手企業だ。大学卒業と同時に入社し、新人研修を終えた後、営業部に配属になった。俺はこの仕事を気に入っている。うちの商品はいいものだし、俺が担当する取引会社とも良好な信頼関係を築けている。それなら営業成績もさぞ立派な数字を上げているだろうと思われるかもしれない。が、俺の営業成績はいまいちパッとしない。悪くもないが、良くもないという真ん中あたりの営業成績をうろうろしている中途半端な社員が俺なんだ。成績がトップのやつは自分の担当だけでなく、常に新規の取引先を探して営業活動をしている。そんな実力が実って成績トップになるんだなと俺はぼんやり考えている。俺は新規開拓よりも今の取引先を大事にするタイプだ。だから成績はいつもパッとしないわけだが、うちの商品を気に入ってくれている古くからの取引先は大事にしたいと思っているんだ。これは先代社長の教えでもある。先代の社長は町の小さな工場から始めてここまで会社を大きくした。その社長がよく言っていたのは、うちの商品を気に入ってくれているお客様を大事にすること。そのお客様のおかげでうちはやってこれた。それを忘れないように。俺はこういう考え方が好きだ。古臭いかもしれないけど、この教えを守ってきたおかげで今の取引先と良好な信頼関係ができているんだと思う。ところが今の社長はちょっと考え方が違う。古くからの取引先でも売り上げが少なければ切っても良いという。それよりも新規の取引を取ってこいとはっきり言う人なんだ。俺はその方が会社の利益になるのかと思うけれど、やることは相変わらずだ。だから営業成績が上がらず、今の社長からは少し嫌われている気がする。社長に嫌われたら地方へ飛ばされるという噂を聞いたことがあるし、まずいな。俺だって営業成績を上げて高級鳥になりたいと思わないわけじゃない。実家に仕送りはしているし、好物はラーメンだけど、たまには高いレストランで食事もしたい。でも俺には古い付き合いのある取引先を切ることなんてできないし、新規の会社に毎日手土産持っていくなんて気の利いたこともできない。今の社長になってやり方をガラッと変えた社員が多い中、俺はやっぱり社長に嫌われるのも仕方ないのかもな。そんな毎日を挽回しようと、今俺は資料作りにせっせと励んでいる。いつもはのんびり取引先を回っている俺がパソコンにしがみついて必死の形相で仕事をしているので、周りのみんなは何事かと思っているだろう。これは明日社長と一緒に取引先に持っていく資料だ。古くからの取引先にうちの新商品をアピールするために作成している。俺の計画はこうだ。明日社長と取引先に行く。この資料で俺が新商品をアピールする。取引先が興味を持ち購入してくれる。俺は社長賞をもらい万々歳だ。計画をうまくやり遂げる鍵は資料だ。俺が資料作成に必死になるのも
当然だろ。いよいよ運命の日が来た。社長は直接取引先に向かうというので、俺は昨日遅くまでかかって完成した資料を持って会社を出た。時間に余裕はあるが、何かあってはいけないと思い、タクシーを使うことにした。会社からタクシー乗り場までは歩いて2分ほどだ。その短い距離でも、俺は資料を大事に抱えて歩いていった。タクシー乗り場に近づくと、女性が一人歩いているのが見えた。杖をつき、道を探るようにして歩いている。さらに近づくと、目の見えない50代半ばくらいの女性だということが分かった。ここは車道と歩道の境界線が白く書いてあるだけで段差はない。目の見えない人にはそれがいいのか悪いのか俺には分からないが、女性は明らかに車道に向かって歩いてしまっている。危ない！車が女性の体スレスレに通っていった。俺は見ていられず、女性の腕を掴んだ。危ないですよ。俺に捕まってください。安全なところまで行きましょう。ありがとうございます。私、タクシーに乗りたいんですけど、乗り場がわからなくなってしまって。タクシー乗り場はすぐそこですよ。一緒に行きましょう。助かります。お願いします。俺は女性を連れてタクシー乗り場まで行き、止まっているタクシーに女性を乗せた。運転手は俺を同行者だと思ったらしく、行く先を俺に聞いてくる。俺が違うと説明すると、運転手は目の見えない方一人ではタクシーに乗せられないという。困っている女性を見て、仕方なく俺は女性と一緒にタクシーに乗り込んだ。どうせタクシーで行くつもりだったし、ちょっと遠回りすればいいだけだろう。そう思っていたが、女性の行き先を聞いて驚いた。取引先とは反対方向。しかも結構な距離なのだ。しまったと思ったが、タクシーはもう走り出している。ありがとうございます。と何度も女性からお礼を言われ、行き先が違うから降ろしてくれとは言えなくなってしまった。俺は慌ててスマホで移動時間を計算する。大丈夫。女性を降ろしてから取引先に向かってもギリギリ間に合う時間だ。俺はタクシーの中で資料を抱きしめ、早く着いてくれと祈り続けた。女性は希望の場所で無事にタクシーから降りることができた。お礼と言って降りる際には多めのタクシー料金を俺に渡してくれた。俺はタクシーの運転手に少しそのまま停車していてくれと頼んだ。気持ちは焦っていたけど、女性がちゃんと目的地まで行けるか見届けたかったんだ。止まったタクシーからしばらく見ていたが、女性はこの辺りは慣れた道のようで、スタスタ歩いていく。俺は安心して、次は俺の取引先に急いでくれと運転手に告げた。だが、これが失敗だった。今度は渋滞に巻き込まれてしまったのだ。20分ほど遅れて取引先に着いた俺は、急いで社長と担当の沢井さんがいる応接室に向かった。応接室から聞こえてくるのは社長の大きな声だ。うちの新商品のアピールをくどくどと沢井さんに説明している。俺はもっときちんと説明しないと焦りながら息を切らして応接室のドアを開けた。その途端、顔を真っ赤にした社長に怒鳴られた。今まで何をしていたんだ！この商談がどれだけのものか分かっていたはずだ！すみません。担当の沢井さんはずっとお前が来るのを待ってくださっていたんだぞ。磯野くん、どうしたんだい？遅刻なんて君らしくもない。我が社は君にとってその程度のものだった。
その程度のものだったということでいいんだね。どうしたんだろう。いつもの沢井さんらしくない冷たい言い方だ。そんなことはございません。沢井さん、申し訳ありません。こいつは普段から仕事が甘くて、私も困っているんです。今後は違う担当者を来させますから、どうか新商品のご検討をお願いします。夏目社長、うちはお宅の商品を気に入って今まで取引してきたんです。先ほどから夏目社長の話を聞いていると、新商品を売り込みたいがためのいいことばかり並べて、我が社の立場に立ったお話が一切ない。これでは新商品を契約することはできませんよ。沢井さん、俺の資料を。俺は沢井さんに資料を見てもらおうと差し出したが、社長が横からすごい勢いで取り上げ、床に投げつけてしまった。お前がグズグズしているからこんなことになるんだ。夏目社長は自分が頭を下げたのに、沢井さんに断られたのが尺に触ったらしく、さらに顔を赤くして怒っている。沢井さん、どうか私の話を聞いてください。新商品の説明ならもう散々夏目社長から聞いたよ。商品の PR はもうたくさんだ。君たちは自社の利益だけでなく、もっと我が社のことも考えてくれていると思ったよ。もういい、帰るぞ。夏目社長は怒ったまま、ずんずん出口に向かって歩いていく。俺は何も言えずに、床に散らばった資料を集めようとしたが、磯野、何をしているんだ。さっさと来い。戻ったらただじゃ済まさないからな。俺は沢井さんに一言、すみませんと謝って、社長の後について取引先を後にした。会社に戻ると、俺は社長室に呼ばれ、多大な損害を与えたという理由で解雇された。取引先からの返り血でうすうす覚悟はしていたが、実際クビと言われるとやはりショックだった。俺が席に戻り、段ボールに荷物を詰めていると、周りのみんなは黙って手伝ってくれた。みんなの気持ちはわかる。俺を慰めたいけど、余計なことを言って自分も社長に睨まれたら、俺と同じ目に遭ってしまう。そう考えると、声もかけられないだろう。それでも黙って荷造りを手伝ってくれるのは、まだ俺を仲間だと思ってくれているからだ。お世話になりました。ありがとうございました。俺は大きな声でみんなに感謝を伝え、部屋を出た。段ボールを抱えてエレベーターに乗り、1階の出口へ向かう。一歩、会社を出たところで、後ろにそびえ立つビルを見上げた。この会社に入って、先代社長に教えてもらいながら、営業を一から学んだんだ。大変な時もあったけど、職場のみんなと助け合って、大きな契約を取れたこともあったし、取引先の皆さんとも仲良くなれて楽しい職場だった。これで俺は、この会社とは縁が切れてしまうんだな。もう、どこの会社も営業では雇ってくれないだろうし。俺はこれからどうやって暮らしていけばいいんだ。そんな風に考えていたら、涙が出てきた。段ボールを抱えて、大きなビルの前で涙ぐんでいる男なんて、かなり怪しく見えただろう。目の前の車道に止まった大きな黒塗りの車から、男性がこちらをじーっと見ている。お金持ちの代名詞のような、俺でも知っている有名な車だ。さすがに俺は恥ずかしくなって、その場を立ち去ろうとした。すると、その車から身なりのいい男性が出てきて、俺に向かって車のドアを開け、お待ちしておりました。どうぞ。というではないか。誰かと間違えてませんか？先ほど、
盲目の女性を助けたお方だとお見受けします。社長がお待ちです。確かに盲目の女性を助けた。だけど、なんでこんな高級車？俺はわけもわからず、荷物を抱えたまま車に乗った。降りたのは、俺が働いていた会社よりも規模の大きな会社の前だった。受付の女性に促されて最上階まで行くと、社長室にあの時の盲目の女性がいた。徳井雅子と申します。今日は助けていただき、本当に感謝しております。ぜひお礼をしたいと思い、一緒に乗ったタクシーの運転手を探し、いろいろ聞き出しましたの。それで、あの会社で働いている方だとわかり、年格好をうちの執事に伝えて、会社の前で待ち伏せするように命じましたのよ。ごめんなさいね、驚いたでしょ。でも、今日見つけないとお洋服も変わってしまうだろうし、そうすると目の見えない私には探しようがないのですもの。強引な手口でお連れして申し訳ありません。お礼なんて、そんな結構ですよ。もしかしたら大事なご予定でもあったかしら。いえ、大丈夫です。もう、俺には何の予定もありません。それはどういうことかしら。そういえば、会社の前で泣いていらしたとか。よければ聞かせてくださいな。話せばすっきりするかもしれませんよ。俺は事の顛末を話した。ショックで落ち込んでいた俺だが、話しているうちに落ち着いてきた。それは、大変でしたね。これからどうするおつもりですか？明日からでも就職活動します。実家への仕送りもあるし、メソメソしていられませんから。磯野さん、もしよろしければ我が社で働きませんか？あなたのような方なら大歓迎です。ぜひ、うちの営業部で力を発揮してください。そんな助けたからって、就職までお世話になるわけにはいきませんよ。俺がどんな人間か知らないでしょ。履歴書も面接もなしで雇うなんて、危ない奴だったらどうするんですか？磯野さん、私は目が見えない代わりに心で見ることができるんです。皆さんは美人だとか立派なスーツを着ているとか見た目で判断する割合が多いでしょう。私はそれができない分、心だけを見て判断するんです。私の心の目に狂いはないんですよ。その証拠にこんなに会社が成長できてるでしょ。確かに大きな会社です。でも、俺は営業の能力なんて持っていませんよ。今回ばかりは、徳井さんの心の目の見間違いではないですか。私は、営業って結局、人と人との信頼関係だと思うんです。あなたは大事な商談の前にもかかわらず、私を助けてくれた。あの時、タクシーの中で、大事そうに抱えていたのは資料か何かでしょう。目が見えなくても気配でわかりましたよ。よほど大事なものを抱えているんだなって。自分の仕事をそんなに大事に扱える人なら大丈夫。今まで成績が出なかったのなら、それは会社が悪かったのよ。それに、タクシーを降りた私を見守っていてくれたでしょ。後ろから視線を感じていました。私は安心させようと、わざと早歩きしたんですけどね。あの行動で、十分履歴書と面接の代わりになりますよ。俺は徳井さんの言葉に勇気をもらった。また、営業の仕事をしたいと心から思った。ぜひ、働かせてください。そうして俺は、徳井さんの会社で営業マンとしてバリバリ働いている。不思議なことに、昔と同じように
古い取引先を大事にして回っていると、うちとも契約してくれと新規の会社から連絡が入るようになった。さっきも電話があり、お宅の会社の担当はよく面倒見てくれるって聞いてね。ぜひうちとも取引をお願いしたいんだ。そう言われて、俺はすぐ行きますと電話を切って会社を飛び出した。飛び出したところで誰かに勢いよくぶつかってしまった。磯野くん。懐かしい声に顔を上げると、ぶつかったのは以前の会社の取引先だった沢井さんだ。沢井さん、ご無沙汰してます。お元気そうで。君を探していたんだよ。俺を探していた？どうして？大事な商談に遅刻した以外にも何かやらかしたっけ？俺は懸命に思い出そうとするが何も出てこない。すると沢井さんはカバンから何かの資料を取り出した。見るとそれは俺があの時必死に作った資料だった。沢井さん、これ私が前に作った資料じゃないですか。一体どうしてこれを持ち歩いているんですか？沢井さんは事情を話してくれた。俺が夏目社長に怒られながら出て行った後、沢井さんは俺が残していった資料に目を通してくれたそうだ。そこには新商品のいいところはもちろん書いてあるが、新商品を使った場合の沢井さんの会社のデメリットも書いてあった。これまで取引させてもらっていた商品と新商品をどのような割合で使えばよいか、その場合の予想できるデメリットも書いてあった。この資料を見て思ったよ。ああ、これなら信用できる。新商品を売り込むばかりでなく、ちゃんと我が社のことを考えてくれている。磯野くんになら任せて大丈夫だと思ったんだよ。ところが、君の会社に電話したら退職したという。どこに行ったのかもわかりませんと言われ、どうしようかと困っていたんだ。磯野くんのいない会社と取引する気はないし、資料を捨てるわけにもいかないし、それで持ち歩いていたんだよ。俺は涙が出るほど嬉しかった。頑張った甲斐があった。俺は間違っていなかったんだ。俺は沢井さんに新しい会社の名刺を渡し、急いで行かなきゃいけないからと謝って、その場から走り出した。沢井さんが後ろから大きな声をかけてくれる。頑張れよ。次はうちの会社に寄ってくれ。資料を持ってな。はい、すぐ行きます。